はい、ひとまずある程度燃えましたね。で、ここの一列も全部なくなりました。いやー、頑張ったな。で、残りは、この道路横ですね。とこの1列で2列3列4列あるんですよ。だから全部で5列ありますね。また、風がない時に焼却していきたいと思います。で、ちょっと今風がですね、また吹いてきたんでちょっと危ないのでやめておきましょうか。
杉の枝が一本してるんですよ。ちょっと危ないんで、昨日までもやしの方に戻りたいと思います。危ないね。風が、やっぱ、今ほとんど吹いてないんですけど、こう隙間風がすごい吹いてきてますね。危ないね。ここの全部もやしたらもう、ちょっと移動します。